ラネーム。何か特殊な抽選が受けれていたとかだったら嬉しいけど、初めて番長ゼロの動画見ましたっていう方がこの動画だったら絶対打たないでしょうね。レギュラーいらねえ。レギュラザキヤマさんに聞こえるんですよね。さあ、本前兆というか特訓前兆ですね。で特訓突入、これが当たればもちろん AT に期待します。でこれ外れたらもうこの台やめますんで、はい、ゼロさん頼みますよ。最後のチャンスです、僕にとって。これさあ、ゼロボード特訓ですね。ジャクソンローラースケート全然熱くない。おお当たった。全然熱くなかったのに、あれやめないでって。さあこれで2回目のボーナスになります。やめないでって言われて、やめないでって言われました。あ、3回目かで、レギュラーの後だったんで、ちょっと次はビックで頼むよ。投資が今ちょうど20本、1000枚。あ、7だ。よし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 、どっちかな。あ、女の来た。これはチャンス、ついにこれでいける。よし、さあ豪鉄でいきましょうか。ここは外せないですよ。1ゲーム目から0ゾロい、もう青になった。1ゲームで強い青7ですからね。体感 75% 以上はあると思ってます。これで緑、あと9ゲームいけるよ。これでもう赤になります。で残り6ゲームなんで、パンダ狩りまで。あとはレインボーにできるかどうか。もちろん赤でも熱いです。あー、ここでチャンス目持ってきた。レインボーです。お、よかった。よかった。もう出してください、いっぱい。はい、ちょっともう出玉は今回は僕に任せてください。ようやくいただきロード確定しました。まあもちろんね、赤緑ぐらいでも期待はできるんですけど、やっぱり青7の時はもうレインボーまで行って。消化中に安心したいですよね。このまま大移動して2消し目でも何も起こせんかったら、あまりにも静かすぎる実戦でしたね、2人でね。はい、いきます。いただきロード。で早速ここはゼロズから引いてます。でバードロイはいただきチャージ突入になりますね、そのゲームから。はい、ここでまずはやっぱり4セット目まで持っていって鉄拳制裁を取ること、そこでこうきっかけを作りたいですね。レア役です。これでストック。 OK、 続け続け。でこのいただきチャージを長く消化することによって押すポイントもどんどん蓄積していくんで、ボーナスもこう近づいてくると。やっぱこのループが理想的な展開です。何度もいただきチャージに入れることよりも1回のいただきチャージでここをループさせるっていう。いただきチャージ2セット目。黒ナビはねリプレイかゼロ図柄なんですけど、あー、いった、ストック。3セット目突入確定しました。
もう一個、もう一個ストックできれば鉄拳制裁めちゃくちゃ強いってやつじゃないんですけど、やっぱりそこに入れないとストックがやりにくいので、そこである程度鉄拳チャージのゲーム数取ってストック立てるっていうですね。来ました、これで4セット目突入確定です。弁当箱順調ですよ今回は。で鉄拳制裁は何が違うかっていうと、いただきチャージが基本10ゲームなんだけど、鉄拳制裁の時だけ20オア30オア50オアいただきチャージライジングっていう特化ゾーンがあります。めちゃめちゃレアよく順調に引けてますよ。これで5セット目突入確定、ストックしました。ああまた引いた、これで2つ目のストック、かなり調子いいです。で4セット目まで行ったんで鉄拳制裁です。いけー超えろー、ああ30いった、超えろー30ゲーム、4セット目30ゲームとストック2つなんで、いただきチャージ50ゲーム消化できます最低。4セット目の30ゲーム間はレア役引けませんでしたね。5セット目よし、ここでストック、これであとストック2つなんで6、7、もう1個ストックできればもう1回鉄拳制裁までいきますね。8セット目で、そうしてるうちにもう今680ポイントこっちのポイント溜まってるじゃないですか。これが999に行くとボーナス確定になります。もちろんこれでも抽選は受けれますけど、第2手しかない今の。あ、当たったやん、バイラス。うわすげえ、バイラスの夜背景1ゲームで当たった。あーまたレギュラーやん、またレギュラー、いいな。あ、ビッグだ、よかった、ビッグでした、よかったです。ちょっとそこまだ分からんのか。あ、多分あの払い出しなかったんでビッグです。よし、ビッグでした。投資が1万3000円。お、いける。さあ7セット目なので、継続すれば次のセットがまた鉄拳制裁、そして今押すポイントが900ポイントまで来てますので、こっちはあと95ポイント取れればボーナス確定。ああよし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 、これはゼロ揃いです。これで鉄拳制裁いきますんで届きますね、こっちもね。まあ、この4セット目8セット目で鉄拳制裁を取りながらこれを999に持っていくっていうのが結構出玉増加のまずは最初のポイントになるというところですね。8セット目ですね、鉄拳制裁。先ほどは30ゲームでしたが、あ、レア役引いた。ここのレア役は確かこれのアップ抽選があったはずです。チャンス目だ。え、これちょっとこれライジングいくかもよ。このタイミングのチャンス目いいはずです。超えろ超えろ、超えた、いった、はい、いただきチャージライジングいただきました。何ですかそれは。これは結構強い特化ゾーンなんですけど、いやめちゃめちゃ強いかな。あのいっぱい乗るんですか。いっぱい乗ります。へえ。なんとこのいただきチャージライジング今回あの超番長ボーナスを引いた時の恩恵でもらえる特化ゾーンなんですよ。へえ。強いっすよ。ちょっとやってみますね。正直完走させるとしたらやっぱりこういうのを絡められるかどうかなんですよ。で20ゲーム間いただきチャージが、まあ、平均5、6個ぐらいなんですけど結構乗ります。あ、もう乗ります、これは乗りますね。これで1個でしょ、だからもういただきチャージストック2つ、これも、あ、ボーナス引いた。ちょっとあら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 、ちょっといろんなことが起こりだした。特化ゾーン中に今ボーナス、こういうのを待ってたんですよ。いや、いい流れ、
多分ですけど簡単にまくりますね、この流れだったら。むしろ1000枚ぐらいで終わらせたら恥ずかしいぐらいの AT だと思います僕は。番長もの普通のいただきた味ストックはありませんでしたね。はい、これで今412枚の獲得ですけど、いただきた味ライジングがまたこの後ね。初めて知りました。あ、そうなるのか。いただきた味ライジングって20ゲームの特化ゾーンなんですけど、ボーナス引いたことによっていただきた味ライジングのゲーム数が上乗せされました。27ゲームあります。これでかいぞ。でゼロズ柄揃えて上乗せ、これで3セット目ですね。ストックこれは結構乗りますよ。よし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 、これで4セット目。5セット目、まだ17ゲームあります。残りすごい。6セット目、7セット目、いや終わらんよこれ本当に。すごい完走しそうですね。これかなりいい感じです。8セット目、はい、9セット目ですね。でもちろん4セットごとに鉄拳制裁絡んでくるんで、いただきチャージだけでこれでもう百数十ゲームは消化することになります。最低でも100数十ゲーム消化するってことは、もうこっちがまた1000ポイント貯まる可能性も出てくるんで、またボーナスも引けると、好循環に入ってますね。これで10セット目です。ストックライジングめちゃくちゃ強いですね。しかもライジング中にボーナス引いたら相当美味しいですね。はい、これね、いただきチャージライジングが終了で、まあ、消化中のストック9つでも、もともと1個持ってたんで、これプラス9セットあります。で今これが9セット目なんで、18セット目まではいくってことですね。だから12、16、あ、鉄拳制裁2回か最低で。ただですよ、いただきたい10セットってことは100ゲーム最低消化する中で、何でもいい、ジャクチェリーでも弁当箱でも何でもいいんで、とにかくチャンス薬引けば必ず乗るんで、それは何セットか絶対乗りますよ。シーサさんが出てるの初めて見るかもしれない。うるせえわ。いやそうかもしれない。あの平山さんの時は大体出せてない。なんかそうです、なんか引き強いイメージなんですけど。いや全然、なんかやっぱ相性ってあるんでしょうね。そうなんですかね。なんか出せないんですよ。なんかそうですよね。今日はもう初めてある。この人とやるときは結構勝ててるとか、この人とやったらまあ勝てないっていうのあります。なんかありますよね。それあります。私終わりました。457枚、ちょい負けぐらいですよね。でもね、そうですね、今ちょい負けぐらい。気づけばもうこっちもね570ポイントでしょう。バンバン溜まっていきますんで、で次が12セット目になるんで、4の倍数でここも鉄拳制裁と。で先ほど特化ゾーンにつながったのがこの鉄拳制裁なんで、ここでレアエク引けたら相当熱いですよ。やっぱり叩きどころかなと思います。ここがあーナビが出た。今回は最低20ですね。はい、999ポイント到達ですね。2回目のボーナスになります。 AT 中青7欲しい。
とりあえずレギュラーはもうないんで最低でも赤7です。で大体ここで終わって赤7になります。超えれば青7、ああ超えれない。じゃあ今日1回も選んでない最終告知でいきましょうかね。ゴーテツ、シゲル、そして、ミサエですかね。さあ赤7でしたけど強チリチャンス目を引いてのジャッジはどうでしょうか。取れてなかった取れてなかった。さあただいただきチャージは残り5セットを持って残り15ゲームから再びいきます。意外と早いですよね。これで鉄拳制裁中だけで3回目のボーナス当選になります。赤7でした。おお赤7か、そっかそっか。さあこちらは獲得枚数1000枚超えてますんでプラスになりました。プラスです、やった。大チャルク、あーこれは無理そうだな。おお、あるよ。ある。あ、当たった。おー、よかった。しかも一応復活なんでビッグの期待度は高い。当たんの今ので。でもこの台もよう当たるな。結構持ちコイン残しての当たりじゃないんですか。そうです、ちょっとだけ。ビッグです。うん、よかった。ビッグです多分。はい、230ゲームビッグです。イエーイイエーイ。さあ21セット目のいただきチャージ消化中ですけど残りストックがあと1個なのでここまでですね。この10ゲームでチャンス役引けなければいただきチャージは一旦終了になります。さあ10ゲーム目、ああ間に合った。10ゲーム目でストック成功。23セット目もう1回継続すればまた鉄拳制裁なんで出玉伸ばせるしボーナスに大きく近づきます。あ、24セット目はいけませんでした。で今回のいただきチャージは23セットで終了なんですけどこれが一つのいただきチャージですからね。でいただきロードに戻りますが、あれだ、祝福人ステージじゃないんでストックがあるかどうかわからない。これで、6セット目までいきます。あ、議論までいってた。あー、もったいない。さあ、こちらはラスト3ゲームでいただきチャージなければ終了です。ありゃ、うわー終わってしまうか。結構あっけないな、いただきチャージの後がラスト。あー、なかった。ジャクテリーか。あー、終わった。1346枚でした。あー、でもまあプラスはプラスです。よかった。そうですね、とりあえずまあ完走するにはちょっとまだ必要なものが足りなかったかな。ただゼロモードなんでここでまたすぐに入れれればプラスを伸ばせますね。泣くはない、泣くはない。あー、もう一回もう一回。よしよし、もう一回。あー60%。
60%。ああ昼。もうなんだよ。お、あこれ行ったやろ。よし。行った。7まで行った。おお。したら500枚行くんで。そしたらプラスになりますか。なりません。なりません。またあのちょい負けですね。え、持ちコインで当てたんじゃないんですか。当てたんですけど今、1万3000円使ってるんで。あ、650枚ちょっと足りない。ちょっと足りない。終わりました。終わりました。558枚。いただきロード当選はなしで終了です。はい、というわけで時間となりましたのでここで交換して終わりたいと思います。はい、実践終了です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。さあ今回、ディスク2とガメラ、はい、しまして、はい、打って、結果最後ちょっとプラスだったんですよね。30枚ぐらいでプラスだったと、はいはい、ただ今回はですね、私番長ゼロやっと勝てました。よかった。いや勝てました。投資が1000枚だったんですけど1232枚交換できましてプラス232枚ということで、まあ、このチョイスインデックスではね、あのほぼ僕が負けてるんですけど今回はようやく勝っていただきましたので、あの僕の勝ちを予想された方に、プレゼントの方抽選でご用意したいと思います。よかったです。いやでもね、やっぱスロット専門店ならではの実践ができたというか、いろんな機種があるだけにちょっと悩んだんですけれども、はい、まあ、ノーマルタイプ打っても ATQ 打ってもで、どのコーナーにもちょっと良さげな台があったんで、やっぱりこれはスロット専門店ならではだなって感じたんですけど、そうですね、うん、全体的に見ると僕はちょっとこっちの方見てたんですけど、やっぱ番長ゼロが全体的な雰囲気良かったなっていうのと、聖夜の名誉復活か、あれがなんか全部良さそう見えたんで、やっぱその辺は力入れてるなと。最近結構ほら招待数とか何機種かに前代系とか入れるお店って、まあ、結構多いなって見受けられるんですけど、はい、やっぱりそのどのコーナーにもチャンスがあるような営業されてるっていうのがすごく魅力的だなと思いましたね、うん、はい、とにかく今日は僕勝てたんですごい気分がいいです。よかったです、はい、ありがとうございました。さあそしてここでちょっとねお知らせがあるんですけれども、はい、実はこの気候なチャンネルが番組の改編を行うんですよ、はい、だからいろいろ新番組ができたりとか、既存の番組をちょっとお休みしたりとかっていうところで、このチョイスインデックスもですね今回で一旦お休みになります、はい、でまた続編があるのか新番組ができるのかっていうところで、まあ、これからね、いろいろこう話し合える中で新番組の更新そして改編の方を行っていきたいと思いますので、皆さん気候なチャンネルの方は引き続き動画アップしていきますので、うん、ぜひ今後の動画もですね見ていただきたいと思います。そして我々はまた皆さんとお目にかかれる日を楽しみに、はい、そうですね、一旦これで終了したいと思います。はい、ちょっとねチョイスインデックスは僕負けっぱなしで納得いかない部分もあるんですけれども、はい、またね一緒に戦う機会があったら、いやぜひまた、ぜひよろしくお願いします。倒したいと思います。倒されに行くか。はい、というわけで今回は、私の勝利で終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。